飯塚ノアです。今回第1回目の中間発表で第2位を取ることができてとても嬉しいです。これからも毎日のレッスンや講義を通して自分の内面から成長できるように頑張りたいと思います。またこの第2位という数字に油断しないでこれからも精進してまいりますのでよろしくお願いいたします。